赤にしようか、青にしようか、これができるようになるだけで、接客での決定率をもっと上げることができます。皆さんこんにちは、沼チャンネルの沼です。この度の動画のご視聴ありがとうございます。さあやっていきましょう。IMI コミュニティ。今回は接客において誰しもが悩むこと。ただこれができるようになるだけでもっと接客での決定率が上がる。お店の売り上げを上げることができる接客のコツについて皆さんと一緒に考えていきたいと思います。それは最後の決めの一手、お客様へのプッシュの進め方についてです。最後のプッシュではお客様にどのような言葉をかければいいのか、いまいち自分よくわかってないんだよねっていう方結構多いと思うんですよね。プッシュの進め方って言い方をしたのは、プッシュっていうのは最後のシーンだけを意識すればできるわけじゃないんですよね。例えばお客様が、この赤いチェックシャツと青いチェックシャツ、どっちがいいかなって悩んでること、これ結構ありますよね。そんな時に私たち販売員が赤いシャツですよって言い切っちゃったとして、でもお客様のリアクションとしては、いや、どっちかっていうと私は青の方が気になってたんだけどなっていう言葉を返されちゃって、販売員の私たちとしては、やべえ、ガーン失敗しちゃったかもっていう風に焦っちゃうことってあるじゃないですか。しかも青が気になってるのに赤がいいって言い切っちゃったから、その後の接客で挽回するのが難しいみたいな。確かに青の方が合わせやすいですよね。みたいなことを言っても、どっちやねんみたいなリアクションいただいちゃう。これ結構あると思うんですよね。こういった赤にしようか青にしようかみたいな比較をされること。これはですね、皆さんもよく耳にする購買心理8段階っていう接客の考え方の中で、8個のシーン、8個のステップの中の5つ目で比較検討っていうシーンがあるんですよね。ここがまさに今のシーン、悩むシーンだと思うんですよ。これ皆さんもぜひグーって調べてもらうとわかるんですと思うんですけども、購買心理8段階において、この5番目、比較検討っていうのが私たち販売において最も難しいシーンっていう風に言われています。今日お伝えしたいことは、接客での決定率を上げる。最後のプッシュをどううまく進められるかっていうところがポイントになってくるんですけども、そのもう少し手前の5番目の比較検討のシーン、まさにお客様が赤にしようか青にしようかっていう悩んでるシーンから、実はプッシュへの進め方のポイントが始まってるんですよね。さっきのダメだ例みたいに、お客様がまだ半々、赤が50、青が50ぐらいに悩んでるシーンで、絶対赤ですよっていう風に販売員の私たちが100で言い切っちゃうと、結構これ失敗すると思います。ズバリですね、赤にしようか青にしようか、この比率、割合のパーセンテージを少しずつ傾けていくんですよね。初めにお客様が悩んでる時は、赤が50、青が50かもしれない。ただ、私たちの接客の進め方において、赤が60になって青が40、もっといくと70になって30、さらには80になって20になる。ほぼほぼ赤がいいなって思っていただける。実際のやり方、コツとしては、最後のプッシュまでの過程で、ヒアリングを間に挟んでいく。ヒアリングを同時進行しながらプッシュを進めていくと、お客様としてはね、非常に決めやすいと思うんですよね。もうよくある購買心理8段階にのっとった接客をしましょうってなると、入店をされたからいらっしゃいませ。その後にお客様をウォッチングをして、アプローチをして、ヒアリングをしたり、共感をしたり、提案をしたり、最後プッシュをしたりして、お帰りにいただく。この流れがあると思うんですけども、実はこれって2つの工程を同時進行するのが理想的なんですよね。いらっしゃいませってお出迎えをした時に、お客様の姿をすでにウォッチングをしてしまう。どういったものがお好みなのかなっていうのをご挨拶の時にしちゃう。で、その後、ウォッチングをしながら何をお声掛けしようかな、アプローチしようかなっていうのを一緒に考える。アプローチをしながら、今度何をヒアリングしようかなっていうふうに一緒に考える。ウォッチングとアプローチがセット。アプローチとヒアリングがセットっていう感じで、2つを同時進行するのが非常にスムーズな接客ができるようになると思います。なので、今日話したいプッシュ、最後の決め手ってどうやるのっていうのは、その手前の比較検討、ヒアリングでの比較検討をセットにできると、より的確なプッシュができるようになります。ここすごいポイント、コツになってきます。では、実際のやり方なんですけども、お客様が赤にしようか青にしようかどうしようかなって悩んでる時に、私たち販売員がアプローチをして接客に入らせていただくじゃないですか。その時に一旦前提として、お客様の中で今の比率は50、50だなっていうのを仮定して始めるのがいいと思います。で、まずこの50、50の割合の時、この時はそれぞれ赤のメリット、青のメリット、それぞれを伝えます。お客様この2色は悩みますよね。ただ赤ってすごく色も映えて明るい印象になりますし、青は合わせやすい色なのでどんな服にも合いますよね。確かにこの2つは悩みますよね。
っていう風にメリットを一つ伝えるのが50、50の割合の時です。これだとまだお客様は悩みっぱなしですよね。このメリットを伝えた後に60対40にするためのヒアリングをします。例えば、お客様ちなみに赤のチェックシャツと青のチェックシャツでしたら、すでにお持ちの色ってございますかっていうような感じで、お客様のこの悩んでる割合をちょっと傾けることができるヒアリングをします。そうですね。青は家にあるんだけど、赤のシャツってあんまり着ないんだよね。っていう風に何かしらお声をいただきます。それに対して今度は60、40の提案をします。赤の方はお持ちじゃないんですね。赤のチェックシャツって非常にベーシックな色になってくるんで合わせやすいと思いますよ。ただ青も確かに合わせやすいのでこの2色本当に悩みますよね。みたいな感じで少し肘を傾けます。どちらかというと赤の方がいいんじゃないですか。60の割合ぐらいを伝えます。そうするとお客様の気持ちとしても赤のチェックシャツって持ってない色だけど割と合わせやすい色なんだみたいな感じで赤のチェックシャツにちょっと興味を示していただける割合が上がるかもしれないです。ここでプチポイントなんですけども、販売員の意見はちゃんと伝えること。ダメな例として多分ですけど赤の方がいいんじゃないですかとか、みんな持ってたんでやっぱりみんな持っている色やっぱり赤のが使いやすいと思いますとか、あなたはどっちやねんっていうか、あなたは私の話を聞いてどう思ったのっていうのを伝えないと結局接客をする意味もなくなっちゃうかなと思いますんで、この60、40の段階でも自分としてはこっちの方がいいと思いますよってあくまでもアイメッセージ、自分の意見として伝えるっていうのが大事です。話を戻します。今お客様の中での比重が赤60、青40にちょっと傾いたよっていう風に仮定します。次は70、30まで比重を傾けていきたい。その上でのヒアリングをします。お客様ちなみに普段パンツは今日のようなデニムパンツが多いんですか？ボトムスの着こなしの普段のイメージをヒアリングします。お客様の回答としては、そうだね、だいたいパンツはデニムを履くことがほとんどかなっていう風に何かしら回答をいただいたら、これに対して70、30になるような比率を伝えてきます。でしたらこの赤のチェックシャツもデニムパンツには非常に相性はいいと思うんですよね。ただ青のシャツも落ち着いた印象にはなりますよね。っていうような感じで若干もう一押し赤の方をお勧めしました。ただ青も捨てがたいっていうのはまだ残してます。これがだいたい70、30ぐらいの比率のヒアリングプッシュになってきます。そしたらもういよいよ決めていきたいですよね。もう一度ヒアリングをします。今日はシャツでお探しだと思いますけど、もともとどんなイメージでお探しだったんですか？お客様が今日お買い物している目的、どういったイメージをお持ちかをヒアリングします。全然これ前後しちゃっていいと思います。先にこのヒアリングをしてもいいと思います。お客様の回答としては、なんとなくちょっと暖かくなってきたし、イメチェンはしたいなと思ってきたんだよね。という風に何かしら回答いただきます。今回の流れでイメチェンって話が出てきたら、もうほぼ赤のがいいんじゃないかっていうのが自分としても思えてるし、お客様の中でもなんとなく思ってた時に、ここで最後のプッシュをします。おそらく割合としては80、20にまで偏ってるんじゃないかなと思います。このぐらいヒアリングを重ねた上でのプッシュ、これが最終的な決定率に影響してきます。確かにもうあったかいですからね、ちょっと気分も変えていきたいですよね。そしたらお客様絶対なおのこと赤のシャツの方がいいと思いますよ。で、最後は赤のメリットをおさらいのようにお伝えします。赤はやはりお客様お持ちでないってことですし、デニムパンツにも合いますし、今すぐ着るだけでかなりイメチェンにはなると思うので、今日お客様が求めてらっしゃるお洋服には合ってるのかなと私は思います。というような感じで、ヒアリングを重ねることによって割合を80、20まで傾けていきましょう。そうすることによって私たちも最後自信を持ってプッシュすることができるようになると思うんですよね。接客について悩む販売員さん、接客につくことはできてもなかなか決定率を上げることができないんですとか、私が接客しても全然売れないんですけどとか、そういった方ってもしかしたら伝えること、一方的に伝えることが接客っていう風になっちゃってるかもしれないです。もちろん自分たちが売ってる商品の品質の良さだったりデザインの良さ伝えるべきだとは思うんですけども、お客様の言葉を聞くっていうのが8割、私たちが伝えるっていうのが2割、8対2の割合ぐらいで全然いいと私は思います。焦ってたりするとどうしてもね、伝えてばっかりになっちゃうと思うので、頭の中で8、2ぐらいだなって思うとバランスよく接客を進めることができるようになると思います。私たち販売員がお客様にできることって、お客様がなんとなくもやっとしてること、そのもやっとするっていう解決をするためには、私たちの提案ではなくて、お客様の声をただただ聞くだけでももやっとしてるのがスッキリしちゃう。確かになんか家にないものが欲しかったんだ私今日。
なんか販売員さんと話してたら分かってきたみたいな感じで、ただただヒアリングをするだけでも、やっぱり赤にしようっていう風に決めていただくことも大いにあると思うんですよね。なので販売員と接客した時はしっかり背中を押してほしい、おすすめをしてほしいって思ってるお客様もいれば、自分のモヤモヤが解決できれば、何が欲しいかどれがいいかっていうのは自分で決めたいって思ってる方もいると思うので、あくまでも私たち販売員ができる接客ってお客様のモヤモヤを解消するために何ができるかな、50、50で悩んじゃってる比較検討を80、20の割合までだったら私たちの接客でもできるなっていうことをやっていくことで、私は人一倍商品知識を身につけているのになんでこんなに売れないのっていう悩みに関してももっともっと解決できるようになるんじゃないかなっていうふうに私は考えます。今回のヒアリングとプッシュは分かりやすい実例でやらせていただいたんですけども、どういうヒアリングをプッシュまでに挟んだかというと、お客様が服を選んでいる中で、すでにお持ちの商品はどういうものがあるかっていうのをヒアリングする。次に、合わせるアイテム、トップスでお探しだったら、ボトムスはどういうものがお持ちか、どういうイメージがお好みかっていうのをヒアリングする。あとは、今日のお買い物をする上では、どういうイメージを持ってご来店いただいたのか、イメチェンがしたいとか、旅行に行くためとか、自分に合うもの、自分のイメージに合う服って何かなっていうのを探しに来たとか、ご来店いただいた目的があるのでそれをヒアリングする。分かりやすいこの3つを間に挟みました。このベーシックなヒアリングをするだけでも私たちのおすすめプッシュも非常にしやすくなると思います。この接客でよくある比較検討の仕方、プッシュの進め方を身につけるだけでもっともっと売れる販売になれる、もっと自信を持って接客できるようになると私は思います。今回も最後までご視聴いただきありがとうございます。また次回の動画でお会いしましょう。沼チャンネルの沼でした。ありがとうございます。